ーマーで捕まってくれ頼む。ほら変わったボールだよ。うちではあんまり投げないレアなボール、1個1000円今ならお得に。やった今ならお得にの先を言わない状態でバカ野郎、お得に何もつかないわ。いやもう頑固ちゃんだ、もう君は頑固ちゃんだ。ダイヤモンドとかそういう硬い鉱石の名前に記念、せっかくブリリアントダイヤモンドだしと思ったけど、頑固ちゃんだわ。ドキンちゃんと仲良くやれ頑固ちゃんね。よし10個集めたらじゃあ解放されるんだ。ユクシーだよみんな、今のうちに。うちにユクシーが来た時にどんな名前にしたいか考えときな。これが配信のいいところ。強運、本当に私の運いい？強運って反抗してくれたんならクイックボールで捕まってくれよ。なんか下の地面すごい鏡張ってるみたいで綺麗。よっしゃ、じゃあクイックボール行くぜ。クイックボールだ。大凶の凶の可能性ある。やだ、私は強運なんだ、強い運の。ゴージャスボールちょっと信じさせてくんない？ほら本当だもん。わかった、じゃあダークボール行くか。ダークボール頼む。あ、あさりくん、うーん、そうはいかない。ゴージャスマザップかよ。信じてよ、ゴージャスボールって伝説のポケモン使われた時あるもん。でもダークボール感触良かったな。ただ色合い的にさ、ハイパーボールめちゃくちゃ似合うから、ハイパーボールとかでも全然良さそう。気に入って気に入ってくれ。なんかアブノムの時よりも全然感触がいいぞ。次ダークボール行こう。モンボ強、モンボ入らん。試す、よっしゃ、モンボもう一回入れるか。もうメロンパンちゃんっていう名前になることに決まってるんだ。ニンニクちゃんも若干心揺れないでもなかったけど、ニンニクちゃんという名前になってボックスの中で臭い扱いされたらかわいそうかなと思って、あかん。そろそろ最後にゴージャスボールをもう一回投げて、ゴージャスボール、そろそろかな。タイマーボールはこれで捕まえばアグノムとお揃いでもある。忘れかけた頃にゴージャスボールを投げる、証明してみせる。私は待って、やばい、雲行き怪しくなってきた。揺れなくなってきてない？ヒールボールとかどう？かわいいよ。前歯痛かった説。うーん、ボールが揺れない。前歯のこと怒ってるかもしれない。待って、頼むよ頼むよ。いや、もう一発ぐらい逆に食らわせるか。自分の立場を分かっていないようだな。私の仲間になるんだよ。うちにはいつでも食が足りてない。うわー、ほらなんか綺麗。揺れない、私の肩壊れちゃう。キラー、仲間になれ。瀕死になってしまうぞ。仲間になれユクジロ。もう遊郭編始まってるから。お前の素晴らしい才能、このまま野生でいたらいずれ銀河団などの悪いトレーナーに捕らえられて利用されてしまうぞ。それでいいのか。私の手持ちになって永遠の時を生きよう。お前にはその資格がある。くー手持ちになれユクシー。もう利用された後、それはそう。助けたのも私。ちゃんと連打してる？してない。私ボールに入った途端に A ボタンを押しっぱにする気なんだけど、連打してみる。おらー、いや3種類あるよね、この牛。なんか毎回捕獲率大変なポケモンに出会うとする気がするけど、私みたいにこう今押しっぱなしにする鏡と、こう連打する鏡、あるのか。え、入信します。連打鏡入信します。一番信じてなかった。いや連打とかうるさくてポケモン逃げるやろと思ってたけど、今日から私に連打鏡。やったやった、やっぱ連打しか勝たんわけか。名前せっかく連打で捕まえたから、これを忘れないように激打とかにしとくか。いや高橋名人入らないよな。高橋なんか呼び捨てにするのはそれはそれで。高橋さんなんで激打にしよう。この気持ちを忘れないために。え、すごっ。あ、どうもありがとう。ゆくしーからスパチャ来てる。今のためにあなたの力が必要って言われたのに即ボックス送りって、ま鬼にならずに済んだんだから。